週末映画情報シネマキング。週末映画情報シネマキング第262回目スタートいたします。2016年4月1日エイプリルフールからスタートしましたシネマキング丸5年、そして6年目に突入しました。案内役は映画でナビゲーター、そしてシネマクロスメディア C2 発行編集人の川本明がお届けします。今回はちょっと変則的に4月1日木曜日、4月2日金曜日、そして4月3日土曜日、合わせて15作品以上紹介していきます。まず最初に紹介するのは4月2日金曜日公開の劇場版シグナル長期未解決事件捜査班、こちらの作品から紹介します。最初に紹介するのは劇場版シグナル長期未解決事件捜査班。この作品は韓国ドラマシグナルをリメイクし、2018年に坂口健太郎主演で放送されたヒューマンサスペンスの劇場版です。ドラマ版のその後が描かれ、現在と過去をつなぐ謎の無線機によって異なる時代に生きる2人の刑事が未解決事件に挑んでいきます。劇場版シグナル長期未解決事件捜査班、4月2日金曜日よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのは復興応援政宗伊達に来る合体版プラス。この作品は福島県伊達市とアニメ制作会社福島ガイナが制作したご当地アニメ政宗伊達に来るに新エピソードを追加した劇場版です。戦国武将の伊達政宗が伊達家歴代の当主16人と合体し、伊達家の未来のために戦う姿を描いた戦国青春グラフィティです。復興応援政宗伊達に来る合体版プラス、4月1日木曜日ミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのはホムンクルス。この作品は山本秀夫のカルト漫画を綾野剛主演清水崇監督のメガホンにより実写映画化したものです。綾野剛が頭蓋骨に穴を開ける実験トレパネーションを受け、左目で人間の潜在意識が異形となって見えるようになった主人公名越を成田凌が医学生伊藤学役で共演しています。ホムンクルス4月2日金曜日よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのはサンドラの小さな家。この作品はアイルランドのダブリンを舞台に、住まいを失った若い母親サンドラと2人の娘たちが隣人たちと助け合いながら自らの手で小さな家を建てる物語です。舞台を中心に活躍する女優クレア・ダンが脚本主演を務めた困難な時代を照らす奮闘と希望の感動作です。サンドラの小さな家、4月2日金曜日よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのはドルビーシネマ版機動戦士ガンダム逆襲のシャア。この作品は5月7日金曜日公開の最新作機動戦士ガンダム閃光のハサウェイに先駆け、機動戦士ガンダム逆襲のシャアをドルビーシネマ版で上映するものです。歴代ガンダム作品を上映するガンダム映像新体験ツアーのファイナルとして、機動戦士ガンダム閃光のハサウェイ前にチェックしたい作品です。ドルビーシネマ版機動戦士ガンダム逆襲のシャア、4月2日金曜日よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのはアンサンブルスターズ ES ミュージックガーデンディレイビューイング。この作品はスマホアプリアンサンブルスターズに登場するアンサンブルスクエアのアイドルたちによる音楽イベントです。大型スクリーン投影用に高解像度設定で出力したアプリ内 MV を中心に構成されるほか、合計10分強の完全新作 MC パートも楽しめます。アンサンブルスターズ ES ミュージックガーデンディレイビューイング、4月2日金曜日よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのはドルビーアトモス版ガールズ&パンツァー劇場版。この作品は戦車を使った武道である戦車道が華道や茶道と並んで大和なでしこのたしなみとされる世界を描いたガールズ&パンツァー劇場版をドルビーアトモス版で上映するものです。ドルビーアトモス版ガールズ&パンツァー劇場版、4月2日金曜日よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。
続いて紹介するのは僕が飛び跳ねる理由。この作品は作家東田直樹がわずか13歳の時に執筆した自閉症の僕が飛び跳ねる理由をドキュメンタリー映画化したものです。世界各地の5人の自閉症の少年少女たちの姿やその家族たちの証言を通してその実態を明らかにしていきます。僕が飛び跳ねる理由、4月2日金曜日より伏見ミリオン座にて公開です。続いて紹介するのは裏垢。この作品は TSUTAYA クリエイターズプログラムフィルム2015で準グランプリを受賞した作品企画をもとに SNS の裏アカウントを通して出会う男女の姿を描く作品です。現代に生きる者が抱える葛藤や欲望を大胆に描いたほろ苦くセンセーショナルな人間ドラマです。裏アカ、4月2日金曜日よりセンチュリーシネマ他で公開です。続いて紹介するのは気まじめ楽隊のぼんやり戦争。この作品は日本映画の若手映画作家を支援してきた NDJC 若手映画作家育成プロジェクトの一環である長編映画の実地研修として制作された作品で、独自の作品世界で国内外から評価を受ける池田明監督作品です。不条理な世界で生きていかなければならない人間をユーモラスかつシニカルに描いた作品です。生真面目楽隊のぼんやり戦争、4月2日金曜日より伏見ミリオン座にて公開です。続いて紹介するのは種まく旅人、可憐の輝き。この作品は農業や漁業などの第一次産業に従事する人々を描く種まく旅人シリーズの第4作で、石川県金沢市の伝統野菜加賀レンコンを題材にしたヒューマンドラマです。石川県先行公開に引き続き全国で公開いたします。種まく旅人可憐の輝き、4月2日金曜日より伏見ミリオン座他で公開です。続いて紹介するのはうずが森団地の眠れない子たち。この作品は2019年に全国6カ所合計34回の公演で連日完売が続き、大絶賛を受けた傑作舞台を映画館のスクリーンで上映するものです。10年ぶりに舞台で共演した藤原竜也と鈴木亮平という実際の年齢も同じ2人が小学生役で共演しています。うずが森団地の眠れない子たち、4月2日金曜日より109シネマズ名古屋にて公開です。続いて紹介するのはロード・オブ・カオス。この作品は悪魔崇拝主義を宣言し、過激なライブパフォーマンスとシゲショーメイクで世界のメタルシーンを席巻し、教会連続放火、暴動、果ては複数の殺人事件まで引き起こし、社会問題にまで発展した初期ブラックメタルシーンの中核的な存在となったバンド、メイヘムの狂乱の青春を描いた音楽ドラマです。ロード・オブ・カオス、4月2日金曜日よりセンチュリーシネマ他で公開です。続いて紹介するのは時をかける少女 4DX。 この作品は筒井康隆の小説を再構築し、初めてアニメーション映画化した細田守監督の時をかける少女が2006年の劇場公開から15周年を記念し、時をかける少女 4DX として4月2日金曜日より全国の 4DX シアターで公開します。時をかける少女 4DX、4月2日金曜日より中川コロナワールド他で公開です。続いて紹介するのはモルエラニの霧の中。この作品はハーネルンなどの坪川拓司監督が自身が暮らす北海道室蘭市で出会った人々から聞いた話から着想を得た連作形式のオムニバス作品です。地方として生活する人々の7つの物語を綴っていきます。モルエラニの霧の中、4月3日土曜より名称劇場にて公開です。続いて紹介するのはコントラ。この作品は日本を拠点に映画制作を続けるインド出身の映画監督アンシュル・チョーハンの長編第2作です。日本の田舎町を舞台に日本の現代社会の問題をモノクロ映像で捉えた幻想的なファンタジー作品です。コントラ、4月3日土曜よりシネマスコーレにて公開です。続いて紹介するのはたゆたえども沈まず。この作品は東日本大震災から10年、テレビ岩手が取材し続けた映像をもとに制作した記録映画です。被災地の記録や
街や鉄道の変遷が克明に見える定点観測映像など、1850時間に及ぶ映像の中から一つ一つ丁寧につなぎ、現実に翻弄されながらも必死で生きる人々の思いと10年間の岩手の復興を刻んでいきます。たゆたえども沈まず、4月3日土曜よりシネマスコーレにて公開です。続いて紹介するのは漂流ポスト。この作品は東日本大震災で亡くなった人への思いを受け止めるため、岩手県陸前高田市に設置された実在の郵便ポスト漂流ポストをモデルに、震災で大切な人を亡くした人の心の復興を描いた人間ドラマです。漂流ポスト、4月3日土曜よりシネマスコーレにて公開です。はい、いかがでしたでしょうか。今回もいろいろな作品を紹介してきました。4月に入って新年度、そして新しい生活がスタートする方もたくさんいると思います。皆さん、新型コロナウイルス感染症には気をつけて、手洗い、うがい、そしてマスクを忘れずに、好みの映画を探して劇場で映画を楽しみましょう。ムービーアットシアター、映画は大きなスクリーン、そして大音響で見るために制作サイトが作っております。好みの映画を探して、そして映画にしてみてください。それではさようなら。